今回は肩周りをストレッチするためのエクササイズをご紹介したいと思います。ラングとかぶら下がるところがあれば、ぜひ使っていただきたいんですけども、まず肩周りストレッチする選手なりがいたらぶら下がってもらいます。でもうシンプルで、後ろの人が背中、肩甲骨と肩甲骨の間、下ぐらいですね、を後ろから押してあげると。で、気持ち斜め上に押して、でぶら下がってる人が胸を張れるようなイメージでぐーっと押していきます。で、痛みがないかどうかの確認だけしながら、特にないようであればある程度テンション、張りが感じるところまで押します。めちゃめちゃシンプルです。以上になります。